ないでください。ステージには上がらないようにお願いします。ステージ上がらないでくださいね。ステージ上がらないようにお願いします。伊藤さん今伊藤さんどうする？久しぶり。もう今自由でいい。じゃあフラちゃんさ、順番にさ写真撮影しようよ。最初にほら。ここ立って左のお客様の方からポーズしてください。前の方ちょっと前の方しゃがんでください。順番に行きますから押さないでくださいね。みんな入れてあげて。いきますよ。フラちゃん5数えるね。はい、行きます。5、4、3、2、1。大丈夫です。我々は無理しないだよ。ほらほら、その人もちゃんと来てるから。真ん中のお客様でいいかな。はい、行くよ。真ん中のお客様行きますよ。はい、5、4、3。いきますよ。いきますよ。数えます。何も子供いるからお皿に入れてくださいね。気をつけてくださいね。5、4、1。もう分かったよ。これ伊藤さん、このそば梨ぐらい持ってって。初めて会いました。店長の時に。マイクがないからちょっとフラちゃんが伝えたいことあれば。優しい。皆さん、今日は午後から船橋と船五郎が。こちら開けてください。すいません、こちら開けてください。園長帰ります。そこ取ります。園長退院します。開けてください。よし、好きなんだね。よし、前してる。だからベタリな感じ。じゃあ。
戻りましょうか。嬉しい。前進んじゃってる。前進んじゃってる。レジの方じゃ人、あれじゃないの。もう十分、これ以上かけちゃうけど。1番の方はどちらかな。こちらかな。はい。ですいません。じゃあカメラが入る。こっちをバックにした方がいいですか。そっ
こっちで流れません。みなし、裏頃。みなし、もっと。小川店長返しといて。いや、まだやることあるから、君。じゃあ、ほら、船頃。さっきさ。危ない。林戻りなさい。それ練習して。さっき練習したやつ。練習。不良でこれね。じゃあ。さっきほらお兄ちゃんにさ教えてもらったやつ。お兄ちゃんもいなくなっちゃったけど。お兄ちゃんもなあ船頃やれるよな。おしやってみよう。はいじゃあ並んで。シャッターチャンス。シャッターチャンスですよ皆さん。何喋ってる。はいはい並んで。せーの。撮れましたか？こっちも向いて。こっち向いて。左向ける？わあ上手。上手だよ。いずれグッズ化されるでしょう。じゃあ、みんなでナッピーナッピーやってみる？オッケーナッピー。これ一回失敗してるからやんないから。村頃も怪しいよ。やったことないもん。挑戦やってあげれば。いやいや僕はいいです。そしたら誰か声出す人います？僕で死ぬんだ。そしたら恒例のレジやる？じゃあせーの。ナッピーナッピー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 。ありがとうナッピー。ありがとうナッピこれ次船頃ちょっと分でやってんの。お産の声じゃないだろ。じゃあちょっとねレジ打ちをやろうかなと思ってるんで、まあ、さっきもしですねお会計した方もいると思うんですけど、まだ未清算の方がいれば全員は無理だと思うんですけど、まあ2つぐらいかな。はい、レジに行きます。じゃあそこを開けますよ。だから左から。はい。ちょっと待ってね、ここでストップです。じゃあレジ打ち行きます。もう少しだけ。はい。撮影ですか。はい、そしたらゴロちゃん行きましょう。いってらっしゃい。いってらっしゃい。はい、いってらっしゃい。どっから声出したんだ。はい、お願いします。レジ行こう。ちゃんとレジ列ある。レジ列ある。レジ。みなし入ろう。ありがとう。じゃあいいかな。会計されたら茶色の台に沿ってそのままの人間からいただきます。会計の方は床の茶色の台に沿って順番に並んでください。よろしくお願いいたします。はい、ここ入りますよ。いいよ。いいよね。店員さん入っちゃっていいよ。手伝ってあげて。荷物をちょい渡すだけにしてあげて。はい、じゃあお会計の方どんどん行きましょう。はい、どんどん行きましょう。
はいはい、どんどん次の生産はい、ありがとうございます。生産をどんどん次の方からいきましょう。ここでも生産できないんだ。ここは生産できないんだ。あ、もうこっちのやれるならやっちゃった方がいいと思う。今、レジ打ちする人はいないから。今3台動かしたらまずい。あ、じゃあ動かしましょう。そうそう、ふなっしーは商品渡すだけなんで。ふなっしー、じゃあ右と左両方お願いね。はい、じゃあどうぞお姉さん。ふなっしー、右と左にレジがあるからね。はい、ありがとうございます。大体の方はできるだけお金の方を準備してからお願いしますね。はい、商品の方どうぞ。終わった方はどんどん流れましょうね。ちょっとお待ちください。ありがとうって。なんかピーしたいみたいな。ピーしたい。何よ。ちょうだいよ。ありがとう。フレッシュタッチボール1人はこちらの方でも終了となりますので、こちらです。大丈夫。出てる。めっちゃすぎ。船頃大丈夫？陥没してます。果肉がね。虫に食われてきたね。より。嘘。ちょうだい。レジ真ん中の方どうぞ。皆さんレジの方にどうぞ。前どうぞ。はい。奥の方どうぞ。奥の方空いてますね。はい。はい。レジを次の方使えてますのでお願いします。はい。体力使うな。岡田君、はい、大丈夫です。はい、こちらでレジ代終わりです。私入れないよ。じゃあ船頃まだやってるから、船橋、名古屋で書いたサイン書こうか。壁の方行こう。五郎まだやってるから、おいで。はい。じゃあ五郎お願いします。はい。船橋おいで。大丈夫だ。中に入れようとするんじゃないの。それちょっと新しい。取り込む。はい、覚えてるサイン。名古屋で書いたもんね。ゆっくりでいいからさ。そんな下書くの？そんな遠慮するの？
床書いたら消えちゃうよね。消えちゃう。すげえ斜め。あ、まあ可愛い可愛い。はい、ローちゃんも来ます。あ、はい、大丈夫。耳が。あれ。あ、始まりました。いいよいいよ、可愛いよ。すいません。耳が遠かったね。今日は2017年。あ、そうそう。もうぐちゃぐちゃじゃないか。未来でしたよ。未来だったの。16年です。16年。8月11。オッケー。はい、ありがとう。じゃあ、午後はどうする？午後一緒に写真撮ろうか。はい、じゃあ、そこで写真撮りましょう。そう、午後はこれだ。はい、こういう。はい、最後このままで、さようなら。じゃあもうここで。よし、正面向いて。はい、皆さんここで写真撮影したらもう帰りますね。45分経つんで、じゃあフラッシュ船頃左のお客様から船頃ご挨拶。はい、じゃあ左から写真いきますよ。5、左から3、2、1、はい、終了です。もうじゃあ真ん中行こう。いくよ。5、4、3、2、1、はい。じゃあ今度ね、これでどうだったんですね。はい、じゃあフォロー。そうそうそう。取れるかな？フォロー立った方がいいな。いくよ。5、4、3、2、1、はい、終了です。ありがとうございました。じゃあ1時の会はこれにて終了です。はい、ありがとうございました。7時の補給に行きますので、また3時の会よろしくお願いいたします。はい。休んでね。そうですね、めっちゃ。そうですね、ちょっとそこもお休みだな。午後行っちゃったよ。はい、
触んないでね。すいません、こちら通路を開けていただきますようにお願いします。すいません、こちら通路を開けていただきますようにお願いいたします。よろしくお願いします。いただきますようにご協力お願いいたします。すみません、こちらで立ち止まらないようにお願いいたします。右向いて、くるっと回る。はい、まっすぐです。はい、じゃあ、すみません、開けていただいてもいいですか。すみません、ちょっと危ないので、すみません。すみません。はい、かぶさまで帰りたくないの。ごめんね。オッケー。すみません、こちら危ないので開けてください。乗らない。ちょっと後から離れましょう。乗らない、乗らない。よし、じゃあ、五郎さんは大丈夫。はい、じゃあ、五郎ちゃん、よろしくお願いします。他の持ってきてないんだって。後で買ってきてあげるから。ね。ここほらたまると怒られちゃうからふやし。ね。もう怒られたらもう買えないよ。戻って買ってあげるから。なんでゆずるんで行くんだよ。お財布持ってきてないんだもんだって。あったでしょ。上目遣い。いつもといますよ。ほらでもここたまると怒られちゃうから。よしね。買ってきてあげるから。ね。買ってあげるから。ね。ポケットシャワーね。シャワーとオレンジストールね。オッケーオッケー。3つも食うんか。前開けてください。前開けてください。すみません。前だけ開けてください。前開けてね。はい。
すごいファンデーションついてる。はい行きましょう。またね。また来てね。ごゆっくり。ここまでで。じゃあ最後皆さんにバイバイ。はい。また土曜日に原宿で会えたら会いましょうね。はいありがとうねしー。バイバイ。バイバイ。バイバイ。すごい不思議。バイバイ。バイバイ。すごいスキップしてる。バイバイ。バイバイ。バイバイふにゃっき。はい、もう古いのですけどね。